腸腰筋という筋肉ない、そもそもこの大腰筋がガチガチなる、使いすぎると硬くなって痛みを出してしまう。手術全国最後の砦、整体復活院長で理学療法士の松田啓太です。動画をご覧いただきありがとうございます。このチャンネルでは3件以上の整形外科、整骨院、整体に通っても痛みが改善していない、もしくは痛み止め、湿布で痛みをごまかしている、そんな患者さん向けの根本的に痛みを改善しようという動画になっていますので、ぜひこの動画見てみてください。松田さん、はいよ。腸腰筋って知ってますか？お、知らない知ってますか？いや知らないっす、俺ここに出てるけどみたいなめちゃめちゃ大事な筋肉らしくて、いやなんかね、言いますね。ただね、患者さんでも腸腰筋がね硬そうでとかって言ってくる方いるんですけど、俺は物申したい。腸腰筋って分かってますかと。まず腸腰筋って、腸腰筋なんて筋肉ないんです、そもそも。腸腰筋って言うんですけど、腸腰筋っていう筋肉ない、そもそも意味わかんないですよね。これ何かって言ったら、腸骨筋と大腰筋っていうものを足して腸腰筋って言われてるんですよ。で、同じ場所につくんです。これいわゆる股関節の小天使という場所につきます。ただ皮脂部が背骨なのか骨盤の中なのかですね。骨盤の中の腸骨についているので腸骨筋で、背骨についているのが大腰筋、大きな腰の筋肉で、ついているのが小天使で、同じ場所についてて同じような走行だったので腸腰筋とまとめて言われてるんですけど、はっきり言います、全然役割違いますからそうなんですよ。なのでまずここの知識を知っていただきたいし、私がやっぱり腰痛治療やっていて、この腸腰筋、まあ、いわゆる大腰筋と腸骨筋なんですけど、この2つの筋肉っていうのはもう本当に痛みの原因になり得るというか、なり得ないことがないっていうぐらい、重症の方であればあるほど腸腰筋、いわゆる大腰筋、腸骨筋は必ず治療しますっていう場所になります。なので今回ですね、この腰痛原因ナンバーワンって言われている腸腰筋、いわゆる大腰筋、腸骨筋についてちょっと説明していきたいと思いますので、もしあなたが腰が痛い、なんかわかんないけどどこ治療しても腰マッサージしても痛みが改善しない、なんか腰の奥の方が痛い、なんかうーんってしたくなるとか、朝起きるとき痛いとか、そういうものであれば、この腸骨筋、大腰筋ってところの腸腰筋が痛みの原因になっている可能性あるので、ぜひ見ていただければというふうに思います。はい、じゃあですね、まず早速腸腰筋とはっていうところの話をしていきたいと思っていますと。で、腸腰筋はね、さっきも言ったんですけど、大腰筋という筋肉と腸骨筋という筋肉の2つの部分を足して腸腰筋というふうに言われています。ただこれはこの股関節の内側にある小天使っていうところに付着を2つともして、なんか同じような走行を通ってくるので、まあ腸腰筋って言われてたんですが、実際は大腰筋と腸骨筋って役割が全く違いますと。で、まずね、ちょっと先に説明したいなと思っているところが、この腸骨筋なんですよね。腸骨筋で、腸骨筋っていうのは骨盤の中内側にべったりついている筋肉です。で、股関節の前側を通って、そこからギュッと後ろ側に入って小天使までついていますっていう筋肉ですね。で、この筋肉の役割っていうのは何かって言ったら、これはですね、いわゆるここの部分、筋肉って収縮するだけです。この筋肉が収縮したら何が起きますかね、何が起きるかって言ったら、これは股関節っていうここの部分の屈曲です。いわゆる股関節を曲げるっていう筋肉ですね。曲げるっていう筋肉です。一番短くなるのはあぐらをかいてる時ですね。あぐらをかいてる時みたいなのが一番収縮している状態なんですが、まあこの股関節を屈曲していくという役割になります。いわゆる単関節筋といいまして、1個の関節しかまたいでいない、収縮したらここを同じ方に曲げていくっていう筋肉になりますよって話です。まずこれが腸骨筋、股関節を曲げる筋肉ですという話です。じゃあ次が何かって言ったら大腰筋なんですよ。で、大腰筋がめっちゃ大事です。大腰筋がめっちゃ大事なの。で、大腰筋はどこについてるのかって言ったら、これ背骨についてるんですよ、背骨。で、この背骨についてここの股関節についているんで、まあこれこう収縮したら股関節曲げる筋肉だよね。で、最初は腸腰筋って言われてるんですけど、実際私が治療し出してみて、やっぱこの大腰筋の硬さとか、大腰筋の治療した後の効果の出方っていうところを見たときに、ああやっぱり大腰筋が原因で痛みが起きること多いんだなっていうのはすごく感じるんですよ。だからこの大腰筋はしっかり役割と、なんで硬くなるかってメカニズム知っていただきたいです。で、
大腰筋、結論から言うとなんで硬くなって腰の痛みの原因になるかっていうところなんですけど、これはですね、この大腰筋の役割、働きを知ると分かります。で、簡単に言うと腰が不安定だったりとか、腰痛患者さんとかで腰が不安定、もしくは腰を使いすぎるっていう人であれば、この大腰筋の緊張も上がるんですよ。いわゆる大腰筋が使われすぎる状態、大腰筋が使われすぎれば大腰筋が硬くなってきて痛みを出してくる、痛みの組織を出してくる。そうするとここの腰が痛いにつながるんですよ。で、これ何があるのかっていうと、これね、大腰筋って両方あるよね。片方だけじゃなくて両方にあります。どういう役割かというと、両サイドからキュッと引っ張っていって安定させる筋肉なんですよ。胸椎ってところには肋骨がありますからガチガチ固められてます。でも腰椎ってこんなに太い骨なのに支えるものがないんですよ。ほぼ内臓が前にあるので支えるものがない。だからこの大腰筋を使ってこんな風に両サイドからピッと引っ張る、いわゆる橋ありますよね。橋が、こういう橋があると思うんですよね、こんな風に橋があって、でなんかこういう風にぐーっと伸びてるパイプのところにこんな風につくんですよね。このロープをぎゅーっと下に引っ張ることによって、ここのまっすぐ立っているものを安定させようとする。これがいわゆる橋の原理なんですね。橋っていうのはその橋か分かんないけど、ブリッジの方ね、ブリッジの方はこんな風にやってると。で、なんでかって言ったら、一本この立ってるものはグラグラしちゃいますけど、こんな風に両サイドから引っ張るとピシッと安定します。で、腰もそうなんですよ。腰もこんな風に、分かりますか、グラグラなっちゃうわけですね。なのでこれをこんな風に両サイドから引っ張ることによってグッと安定させる役割があります。なのでこの小天使についてる筋肉なので、股関節を曲げる筋肉かって言われたらそれもある。ただ一番のメインはこの腰をグッと両サイドから引っ張ることで安定させる筋肉になります。なのでこんな風に両サイドから引っ張ってこうだ腰を守っていく、安定させる筋肉というふうに考えた場合、何かって言ったら腰が不安定、例えば座り仕事が多くて関節性の痛みがない、例えばこんな風に背骨が丸くなってしまうとグラグラが大きくなるんですよ。なぜかというと関節って縮まれば縮まるほど安定します。例えばこの骨模型でもそうですけど、曲がった状態でするとこんなに動きが出るわけですよ。例えばこれが腰が反った状態に持っていくとあまり動きがなくなるわけです。ってことはこの関節自体がやっぱり丸くなってしまったりとか安定性がなくなってる場合はグラグラする、グラグラするのどうしようどうしようで、ここに筋肉が出てくる。いわゆるこのじゃあまっすぐ丸くなってしまうって何かって言ったら圧迫骨折だったりとか、例えばヘルニアになってしまうっていうような、いわゆる高齢の方もしくは座り作業で丸くなりやすい人、そういう人はこの大腰筋がガチガチなる、使いすぎると硬くなって痛みを出してしまう。で、気づいたら腰が痛いけどなんか腰マッサージしても違う。なんでかって言ったらこの大腰筋って前側にあるからです。だからこの前側からしっかり治療してあげると楽になったっていうのがね。だからこの大腰筋をね、ぜひ知っていただきたいなというふうに思っていますと。で、まああと補足でね、大腰筋っていうのは発達学の中でもね、まあ、体の中心を通るっていうことで、まあ、ここの部分をこういうふうに支えてくれてますよっていうのがまず一つ目、大腰筋が大事な理由。あと発達学的にですね、昔はですねこんな風に四つ這い動物でしたね。人間ってもう四つ這い動物だったので、いわゆる腰っていうところは曲がりっぱなしでよかったんですよ。だって四足動物に近かったから。ただ人間がこんな風に直立二足歩行をしだした瞬間どうなったか、腰が倒れてて両サイドでこう支えてたものが上に上がってきて何も支えられないからグラグラするわけよね。いわゆるここだと斜めになってて、手でも支えて足でも支えて、だからあんまり安定してます。ただこれがぐーっとまっすぐ立ってくると何が起きるかっていうと、腰の部分がグラグラしてくる。グラグラしてきたら大腰筋の緊張は上がりないって話。大腰筋の緊張上がると腰が痛いが起きてきます。なんで大腰筋が緊張が強くなっちゃう。逆に大腰筋という筋肉があるからこそ、使いすぎるからこそ腰が安定するんです。ただ大腰筋が安定してない、いわゆる筋力が少ない状態で腰が不安定な状態になっている場合は、大腰筋のこのグラグラを止めようとするっていう役割が果たせないので、何をするかっていうと背骨の筋肉だったりをがっちりグッと
固めて背骨を安定させようとする。じゃあこのギュッと背骨を安定させようとする筋肉は脊柱起立筋、あとは腰頸筋、あとは広背筋っていう、こういう3つの筋肉とかが多めになります。そして一番はね、やっぱこの広背筋っていうでっかい筋肉になったりしますね。でもこの筋肉たちが硬くなることによっていわゆる、まあ、筋肉の痛みが出たりとか肩こりになったりとか、あとはまあこの辺とかであれば腰のなんかこの辺が痛いとかっていう風につながったりとかあります。だからやっぱ大腰筋をしっかり働かせるっていうこと、大腰筋が過剰に使いすぎてあれば緩めるっていうこと、やっぱここができることによって痛みってしっかり根本的に解決できるかなというふうに思っていますので、まあぜひですね、腰の痛みがある方で難重してる方、腰の奥が痛い方、朝起きた時に腰が痛い方、まあ朝起きた時に腰が痛いっていうのはこうのこれずっと曲がりっぱなしで大腰筋が硬くなってて起きた瞬間痛いね、これもあり得るわけですよ。なんで朝起きて痛いとかずっと痛いとか なかなか改善しない、腰マッサージしても痛みが改善しない、そんな患者さんであればぜひね、ここの大腰筋をしっかり使えるようにしていく運動療法だったりとか緩めるっていう治療法ありますので、ぜひね、気になった方は治療やってる整体院復活全国でやらせてもらってますので、しっかり根本的に解決したい方はぜひ概要欄の方をチェックしてもらって、ホームページのリンククリックしてもらってぜひよろしくお願いいたします。はい、じゃあ今日はね、これで終わりにしたいと思います。今日の話よかったらぜひね、チャンネル登録、あと高評価、コメントいただけるとすごく励みになりますので、よろしくお願いいたします。あとですね、さっきも言ったけど、店舗の情報、下の概要欄に貼っておくので、ぜひそちらの方、チェックしてみてください。では、今日はこれで終わりにしたいと思います。今日も動画をご覧いただき、どうもありがとうございました。また見てください。